知識がどうやって世界に伝わったか、その驚くべき物語を早速見ていきましょう。インターネットなんてない時代、偉大なアイデアってどう旅したんでしょうか。そう、古代の帝国は言葉の壁を越えて交渉する必要があったんです。そこで専門家、つまり翻訳者が必要になったんですが、ある文明がこれを芸術にまで高めたんです。それが古代ウイグルです。彼らこそ中世シルクロードの血の巨人でした。彼らは遊牧生活を捨て、世界の交差点にある都市に住むという大きな決断をしました。この新しい都市生活が読み書きと知識を中心とした文化を生み出したんですね。そして繁栄のために彼らは帝国や宗教の言葉をマスターする必要があったんです。サンスクリット語から中国語まで、彼らはアジアの主要言語を次々と習得していきました。話すだけじゃないですよ。それらを書き留めるための文字も完璧に使いこなしたんです。まさに文字の武器庫ですね。これがあったからこそ文化の架け橋になれたわけです。そして彼らの大きな使命が壮大な翻訳プロジェクトへとつながっていきます。様々な宗教を扱いましたが、特に力を入れたのがこの膨大な仏教の経典だったんです。でも彼らの翻訳スタイルは劇的に進化します。単なる直訳から芸術的な意訳へと。この変化を象徴するのがある一人の天才翻訳家の存在なんです。彼の名はシンク・シェリー・ツツン。まさに当時の文学の天才でした。彼の代表作が金光明経。これをただ訳すのではなく、全く新しい作品として作り変えたんです。この手順を見てください。彼は翻訳家でありながら、もはや一人の作家だったんですね。例えば、元の漢文には、ただ地震が起きたとだけ書かれていました。それを、トゥーンは天から花が降るような、宇宙が感動するような美しい詩に変えたんです。では、この卓越した技術と知識、一体どうなったんでしょうか。彼らは次の大国、モンゴル帝国で書記や行政官となり、その知識を伝えたんです。失われるはずだった知識を守り、翻訳の芸術を後世に伝えた。これこそが彼らの功績です。AI が瞬時に訳す。今、人間が訳すことの本当の価値って一体何なんでしょうね。さあ、今回はですね、古代シルクロードの知的な世界をいわば裏で動かしていたある卓越した翻訳者集団の本当にファシネーティングな物語を紐解いていきたいと思います。シルクロードっていうと、絹とか香辛料の道って思いますよね。でも実はそれだけじゃなかったんですよ。そこはもう様々な言語、宗教、そして思想が混沌と入り混じる巨大な市場だったんです。じゃあ、その交流を可能にした鍵は何だったのかってことなんですけど、実はそこには文化の仲介者としてものすごい役割を果たしたある驚くべき文明があったんです。さて、今日の話の流れはこんな感じです。まずシルクロードの言語問題から入って、初期のテュルク系翻訳者、そして主役であるウイグル人の活躍、彼らが一体何を翻訳したのか、そして歴史に名を残した偉大な翻訳者たち、最後にその文化がどう受け継がれていったのかという順で見ていきましょう。ウイグル人っていうともう翻訳の達人ってイメージなんですけど、実はその前から彼らのルーツであるテュルク系の人たちがもうその土台を築いていたんですね。例えばシューノとか突厥とかです。これすごく面白くないですか？同じ時代の中国の記録なのに、片方では文字がなかったって書いてあって、もう片方ではいや独自の文字があったって書いてある。それぐらいこの時代の歴史っていうのは複雑で、一筋縄ではいかないってことがわかりますよね。で、さらに面白いのが、当時の中国語で翻訳者を意味する言葉、これ実はテュルク語の動詞が語源なんじゃないかって言われてるんですよ。つまりそれだけテュルク語を話す人たちが通訳としてめちゃくちゃ頼りにされてたってことですよね。さて、いよいよ主役のウイグル人の話に入っていきましょう。彼らはタリム盆地のオアシス都市に定住してからこの翻訳っていうスキルをもうとんでもないレベルにまで高めていくことになるんです。つまり遊牧生活から都市での定住生活に変わったことで文化的な中心地ができたわけです。そうなると当然読み書きとか知識の交換っていうのがすごく重要になってくる、そういう社会が生まれたんですね。
や、それにしても彼らの言語能力、本当にすごかったみたいですよ。見てくださいこれ。サンスクリット語、トカラ語、ソグド語。翻訳者たちはこういう複数の言語をまるで自分の母国語みたいに当たり前に操っていたっていうんですから、驚きですよね。しかも、ただ話せただけじゃないんです。それぞれの言語で使われる文字、つまり初期システムも完璧にマスターしていた。突結文字から漢字、シリア文字まで。必要に応じてこれらの文字を自在に使い分けていたわけです。じゃあ、これだけのすごい専門知識、一体何のために使われていたんでしょうか。その主な目的は、当時の偉大な宗教とか哲学の書物を翻訳することだったんです。このグラフを見ると一目瞭然ですけど、マニ教とかキリスト教の文献ももちろん翻訳してるんですが、やっぱり一番多いのは仏教なんですね。全体の 65%、インドや中国からどんどん入ってくる膨大な仏典の翻訳が彼らの中心的な仕事だったわけです。で、その翻訳のやり方ももう信じられないくらい丁寧でシステマティックだったんですよ。まず単語レベルで直訳して、そこから文法とか文章の構造を整えて、他のバージョンと比較したり注釈を加えたりして、最後にはもう文学作品として美しいレベルまでに磨き上げていった。おそらくこれ一人じゃなくて専門の委員会みたいなチームでやっていたんでしょうね。これだけの仕事ですからね。当然誰がやったかわからないなんてことはありません。歴史に名を残す、まさにスター翻訳者とでも言うべきすごい人たちがいたんです。その中でももう別格最高峰と言われるのが、このシンコ・シェリー・トトゥンという人物です。ベシューバリックっていう都市の出身で、中国語、サンスクリット語、トカラ語、もしかしたらそれ以上かもしれませんけど、いくつもの言語を完璧に操る、まさに天才でした。彼の凄さがわかるのがこの比較です。元の中国語の文章は、ただ地震が起きたっていう、事実を淡々と述べただけの文なんです。ところが、新興シェリー・トゥートンの手にかかると、これが天から花が降り注ぎ、一つの善意を行いに宇宙全体が畏敬の念で打ち震えたっていう、ものすごく詩的で鮮やかな描写に生まれ変わるんです。彼は単語を訳したんじゃなくて、その背景にある精神性、その意味を翻訳したんですね。これぞまさに芸術です。だから、ここが本当に大事なポイントなんですけど、新興シェリー・トゥートンみたいな翻訳者っていうのは、ただテキストをコピーしたわけじゃない。いわば死んでいたサンスクリット語のテキストに新しい命を吹き込んで、新しい時代、新しい人々のために蘇らせたと言えるわけです。そしてこの翻訳と、それから行政に関する彼らの卓越した伝統、これはウイグルだけで終わらなかったんです。なんとこの後の時代に登場する次の世界大国のまさに土台になっていくんですよ。この年表を見るとその流れがよくわかりますよね。850年代にトルファン盆地で文字文化を確立して、10世紀には新興シェリトゥンが活躍する。そして13世紀、モンゴル帝国が勃興すると、ウイグルの書記官や翻訳者たちがその帝国の中枢で行政官として活躍するようになるんです。クビライカンの公式な翻訳委員会にも彼らがいたんですね。つまりどういうことかというと、あの巨大なモンゴル帝国はその運営システムとか知的な構造っていうのを実は古代ウイグル人からほぼそのまま受け継いでいたんです。ウイグル人っていうのは歴史上最大級の帝国のいわば頭となったわけですね。最後にちょっと考えてみてほしいんです。もし歴史の中に翻訳者という存在がいなかったとしたら、一体どれだけ多くの素晴らしい思想や物語が誰にも知られることなく消えてしまっていたんでしょうか。翻訳っていうのはただ言葉を置き換える作業じゃない。文化そのものが生き残り、次の世代に受け継がれていくための本当に大切な営みなんだなって改めて思いますよね。今回の探求へようこそ。テーマは古代ウイグル人。そして彼らが築き上げたあの驚異的な翻訳の世界です。今回見ていくのがあなたが共有してくれた彼らの言語活動に関する非常に詳細な学術講演の記録で、ここからシルクロードの知られざる地の巨人たちの物語を一緒に掘り下げていきましょう。今回のミッションはですね、なぜ古代ウイグル人がシルクロードの単なる商人にとどまらなかったのか、なぜ文化と言語の巨大な交差点になり得たのか、その核心に迫ることだと思うんです。なるほど。彼らが残した翻訳文って、ただの言葉の置き換えじゃなくて、当時の社会とか精神性を映し出す鏡でもあるわけですからね。そうですよね。
では早速、ちょっと土管を抜かれるような事実から始めましょうか。はい。この資料を読んでいて一番驚いたんですけど、古代中国語で翻訳を意味する言葉の一つが、実はテュルク系の言語、つまりウイグル人の祖先たちの言葉に由来する可能性があるっていうんですよ。これすごい話じゃないですか？いや、本当にファシネーティングな点ですよね。これは単に言葉を借りたっていう話じゃないんです。と言いますと？翻訳という行為そのものが、例えば州野のような遊牧騎馬民作にとって、いかに日常的でもう不可欠なスキルだったかを示唆してるんですね。ああ、なるほど。彼らは常に違う文化、違う言語を持つ人々と接触していましたから、通訳とか翻訳の必要性っていうのが農耕民族よりもはるかに切実だったと。なるほど。定住してる人たちよりも常に移動して交渉する彼らにとってこそ、言葉をつなぐ技術がもう死活問題だったわけですね。そういうことです。ではその翻訳の歴史、もうちょっと遡ってみましょうか。資料によれば、そもそもは文字が生まれるずーっと前から口頭での通訳はあったんですよね。もちろんです。人類が移動して異なる集団と出会ったその時から翻訳の歴史は始まっています。はい。記録に残ってる最古のものですと、紀元前2000年とか、アッカド語のくさび立て文字とか、古代エジプトまで遡りますね。ほう。ただ、テュルク系民族に話を絞ると、非常に興味深い痕跡が見つかるんですよ。痕跡ですか？はい。例えば、旧のとか特設が中国の王朝と交わした外交書簡。もちろん、テュルク語の原本は残ってないんですが、中国側で保管されている書簡の中に、時々文法的に少し不自然な中国語が見られることがあるんです。ああ、現代でいうところのちょっとぎこちない機械翻訳みたいな感じですかね。まさにそんなイメージです。このぎこちなさこそが、その文章が中国語を母語としない人物によって書かれた。つまり翻訳されたものだと。その可能性を示す証拠だと考えられています。そしてここから先ほどの語源の話につながっていくんです。お願いします。古代中国語の訳を意味する t という言葉が古代チュルク語の u、t メクから来ているという。その通りです。これ非常に面白い仮説でして、通訳者が一方の部族長の言葉を聞きながら、もう一方の部族長に向かって、常に彼がこう言った、つまりキュルク語でデディと前置きしながら話していたと。目に浮かぶようです。そのデディっていう音が中国側の人々には t と聞こえて、やがてそれが異民族の言葉を伝える行為そのものを指す言葉になったんじゃないかと。つまり翻訳という概念が音の模倣、擬音語から生まれているかもしれないと。そうなんです。これは音を元にした翻訳、いわゆる声訳の起源を示唆しているんですね。面白いですね。一方で、テュルク語自身にも翻訳者を指すティルチという言葉があるんですが、これは舌を持つ人っていう意味でして、こちらは意味を伝えることに重きを置いた意訳のニュアンスが強い。この2つの言葉の成り立ちの違いだけでも、古代における翻訳の2つの側面が見えてきて面白いですよね。いやー、面白い。で、その言葉を伝えるという行為を単なる通訳から文化的な大事業にまで発展させたのが、今回の主役であるウイグル人というわけですね。はい。彼らは他のテュルク系民族と何が違ったんでしょうか？決定的な違いは、テュルク系民族の中で最も早く大規模に定住都市生活を始めたことです。都市生活。遊牧生活からトルファンとかベシュバリキといったオアシス都市での生活へ、都市は富と情報を集めますし、何より識字文化を爆発的に発展させた。なるほど。翻訳というのは高度な識字文化があって初めて花開く芸術ですから。彼らはただ文字が読めたっていうレベルじゃなかったんですよね。全く違います。彼らの社会は現代の我々が想像する以上に多言語多文字が当たり前の空間でした。資料に出てくるだけでもサンスクリット語、トカラ語、ソグド語、中国語、チベット語、モンゴル語、後にはペルシャ語やアラビア語も加わります。ちょっと待ってください。それ一人の人間が全部操っていた可能性があるんですか？現代で言えばもう国連の同時通訳者が束になってかからないといけないような。まさに。もちろん全員ではありませんが、エリート層である翻訳僧侶たちは複数の言語と文字を自在に操っていました。すごいですね。使われた文字も自分たちのウイグル文字の元になったソグド文字、古代テュルクロ突厥文字、さらにはシリア文字、チベット文字、アラビア文字まで。うわ
原文と訳文を一項ずつ交互に書き記した美しい写本が残っていますが、あれは彼らの言語能力の高さと原文への敬意の表れですね。そこまでして彼らは何をそんなに翻訳したかったんでしょう。一体何が彼らを突き動かしたんですか？最大の原動力はもう間違いなく宗教です。宗教。ええ。彼らは主に4つの異なる、そして互いに競合する宗教の聖典を自分たちの言葉に訳していきました。4つもですか。一つずつ教えてください。まずはマニ教。日本ではあまり馴染みがないですけど、当時はペルシャから中国まで広まった世界宗教です。はい。ウイグル帝国の国教でもありました。聖典はもちろん、時の支配者だった母牛カガンの説法なんかも翻訳されています。なるほど。最初のテュルク人詩人として知られるアプリンチョルティギンもマニ教徒でしたね。他には？次にキリスト教、といってもネストリウス派ですが、聖書の一部や賛美歌がウイグル語に訳されています。そしてイスラム教。10世紀以降、ウイグル人の間にイスラム化が進むと、クルアーン、つまりコーランの最初のテュルク語訳も彼らの手によって行われました。そして、最も大規模だったのが仏教です。これはもう圧倒的でした。圧倒的。彼らは仏教の経典群、いわゆる三蔵のすべてをウイグル語に翻訳しようという壮大なプロジェクトに挑んだのです。三蔵というと？まず、経、スートラですね。これはお釈迦様の教えを物語の形で説いた、まあ言えばストーリーブックです。はい。次に、律、ビナヤ。これは僧侶たちが守るべきルールのことで、法律書のようなもの。そして最後が論、アビダルマ。これが最も厄介でして。厄介。仏教の高度な哲学とか刑事上学を体系的に論じた、いわば学術論文です。わあ、律みたいなルールブックならまだしも、論のような抽象的で難解な哲学書を翻訳するってそもそも可能なんですか？いい質問ですね。だって対応する言葉がウイグル語になかったりするでしょう。ゼロから言葉を想像するような作業ですよね、それって。まさにその通りです。そこが核心なんです。アビダルマの翻訳に挑んだという事実こそ、古代ウイグル語が単なる日常会話の道具から複雑な哲学的思考を表現できる学術言語へと進化したことの何よりの証明なんです。なるほど。彼らはサンスクリット語とか中国語の仏教用語を前にして自分たちの言葉の中から最適な表現を探し、なければ新しい言葉を創造した。これは翻訳者たちの極めて意識的で知的な家でした。なるほどな。言語そのものを鍛え上げたと。そうなると彼らの翻訳のやり方自体も気になります。ただ単語を置き換えるだけじゃ哲学なんて翻訳できませんよね。そこには明確な進化のプロセスが見られます。初期の段階では、例えばサンスクリット語の原文とウイグル語の訳文を1語ずつ併記するような非常に厳密で、ある意味では硬直した筑語訳が主流でした。これは聖なる言葉を一言一句たりとも変えてはならないという強い意識の表れでしょうね。原文に忠実であろうとしたわけですね。そこからどう変わっていくんですか？次の段階が面白いんです。彼らは当時すでに話し言葉としては使われなくなっていたトカラ語で書かれた仏典の翻訳にも着手します。死語になっていた言語からですか？なぜまたそんなことを？これ実用的な目的というよりは、書物の中に眠っている知そのものへの純粋な探求心とか敬意の表れだと考えられます。失われた言語の中に封印された知識を自分たちの文化の中に注げらせようとした。翻訳が単なるコミュニケーションツールから文化の継承と保存の手段へと変わり始めた瞬間です。そしてついに成熟の段階へ。はい。マイトリ・シュミットや特に有名なアルトゥン・ヤルク、日本語では金光明経として知られるお経の翻訳で彼らの技術は頂点に達します。ここで登場するのがウイグル史上や世界の翻訳史においても突起すべき天才、シンコー・シェリ・トゥトゥンです。シンコー・シェリ・トゥトゥトゥン。この人物はウイグル翻訳の芸術性を完成させたと、彼の何がそんなに画期的だったんですか？彼の翻訳スタイルは現代の我々から見てももう大胆不敵です。特徴は3つありますね。はい。第一に、彼は筑語訳の呪縛から完全に解き放たれた自由な翻訳を行ったこと。第二に、原文にはない注釈とか解説を自身の知識に基づいてふんだんに盛り込む解釈的な翻訳。そして第三に、これが最も重要なんですが、彼は原点をより芸術的で詩的なウイグル語の文学作品へと昇華させる芸術性の付与を意識的に行ったんです。ある研究者が
彼は死んだサンスクリット語のテキストを生き返らせたと評したと資料にありますね。具体的にはどんなことを？いや、もう息を飲むような例があります。彼が翻訳の底本にした中国版の金光明経に、ただ地震が起きたとだけ書かれている箇所があるんです。まあ、事実報告ですよね。まあ普通はそうなりますよね。新興シェリー・トゥトゥンは、これを全く別のものに変えてしまうんです。彼は、この地震をある登場人物の素晴らしい善行に天と地が感動したんだ、と。そして、天からは祝福の花が降り注ぎ、大地はその喜びに打ち震えるように、美しくそして荘厳に揺れ動いたのだ、という感動的な詩の情景として描写し直したんです。うわぁ、それはすごい。単なる事実の伝達じゃないですね。その出来事が持つ意味とか感動までを自分の文化の文脈で再創造しようとしたと。そうなんです。現代の翻訳でもそこまで踏み込むのは相当な勇気がいりますよ。まさに。しかし彼の挑戦はそれだけでは終わらなかった。まだあるんですか？さらに大胆なことに、彼は翻訳の元にした中国語のテキストには全く存在しない、完全にオリジナルの物語を2つ、このアルトゥンヤルクの冒頭に付け加えたんです。原点にない話を付け加えたんですか？それはもう翻訳というより、創作じゃないですか。そうなんです。この瞬間、新興シェリ・トゥートゥンは単なる翻訳者の枠を完全に超えて、原点の著者と対等な立場で作品の世界観を再構築する編集者であり、共同創造者になった。すごい。彼にとって翻訳とは、原文を忠実に写し取ることではなくて、原文の持つ精神性を自分たちの文化の中で最大限に輝かせるための芸術活動だったんでしょうね。いやー、すごい人物がいたものですね。新興シェリ・トゥートゥン以外にも、この資料には何人か翻訳者たちの顔が浮かび上がってきますよね。例えば、もっと時代を遡ると、紀元200年頃、おそらく旧の時代にジチェンという人物がいたことが中国側の記録に残っています。彼は異民族の言葉から中国語への翻訳を行っていたようで、背が高く、色黒で痩せており、印象的な目をしていた、なんていう人物描写まで残ってるんです。なんだか想像が膨らみますね。映画の登場人物みたい。ですよね。それから5世紀には、アルトゥーン・キュルグという人物がいます。黄金の褒めれという美しい名前ですが、彼は自身の母語であるテュルク語と中国語、両方で詩を作ることができたと言われています。彼が古代テュルクの民謡を見事な中国語の詩に翻訳したものが、中国の有名な詩集に収録されたりもしています。ここにも単なる通訳じゃない、文化の架け橋としての姿が見えますよね。そしてそうした伝統の頂点に、新興シェリ・トゥートゥンがいて、その流れはさらに続いていく。このウイグル人の高度な翻訳文化と行政能力は、後のモンゴル帝国にそっくり受け継がれます。モンゴルに。チンギスカンに慕えた安山という人物とか、サンスクリット語やチベット語も扱ったカルナダスとか、多くのウイグル人がモンゴル宮廷で活躍しました。なるほど。モンゴル帝国が公式な翻訳委員会のような組織を設けていたんですが、この委員会制度そのものがウイグル人のシステムを受け継いだものだという説もあるほどです。なるほどな。彼らの血の DNA が次の巨大帝国にも組み込まれていったと、壮大な話ですね。本当に。さて、今回の探求からあなたにとって重要だった点は何だったでしょうか？まず見えてきたのは、古代ウイグル人がシルクロードの単なる商人じゃない。文化と血を動かす巨大なエンジン、重要な仲介者であったという事実ですね。そして、彼らにとって翻訳とは、単なる言葉の置き換え作業ではありませんでした。それは、文化を自分たちの土壌に適応させて、より豊かにし、時には全く新しい芸術を創造するという、極めて高度でダイナミックな知的活動だった。その過程で、彼らは自らの言語そのものを、複雑な哲学や深い思情を語れる強力な表現の道具へと意識的に鍛え上げていった。この3点が特に大きな発見だったように思います。最後に、あなたに一つ思考の種を投げかけて終わりたいと思うんです。お願いします。新興シェリ・トゥートゥンが原点にない物語を自己で付け加えたというあのエピソード。これは AI による自動翻訳が驚異的なスピードで進化して、原文への忠実さが絶対的な価値を持つかのように語られる現代において、非常に重要な問いを私たちに投げかけます。翻訳と創作の境界線は一体どこにあるのでしょうか。そして翻訳者は
どの時点で古いテキストに新たな時代の新たな文化の息を吹き込む共同出費者となるのでしょうか。その答えは、もしかしたら1000年の時を超えて新興シェリテュートゥンの大胆な試みの中に隠されているのかもしれない。今回は古代ウイグルにおける多言語使用と、それがもたらした翻訳活動の発展について書かれた資料ですね。早速内容を掘り下げていきましょうか。はい。まず全体を拝見して、これはもう非常に密度の濃い素晴らしい研究だと感じました。シルクロードの歴史的背景から、具体的な翻訳の事例まで、事実関係がすごくしっかりと掘り下げられてますよね。そうですね。ただ、なんていうか、豊富な情報をどう届けるかっていうその見せ方の点でもう一歩よくできる可能性があるなと感じたんです。と言いますと？構成としては、フン族、突厥、そしてウイグルへと至る、年代順で非常に論理的で分かりやすい流れになっているとは感じたんですが。まさにその通りで、論理的ではあるんですよ。すごく。ただ、聞き手としてはですね、一番面白くて衝撃的な部分にたどり着く前に、ちょっと歴史の授業みたいな感覚になっちゃうかもしれないなと。なるほど。この資料の核心で最大の魅力って、やっぱり終盤に出てくるウイグルの翻訳は原文を芸術的に昇華させる創造的な活動だったっていう点。特に新興シェリティトゥンっていう翻訳者の仕事ぶりじゃないですか？あの部分は本当に圧巻でした。ですよね。だからこそ、まず一つ目のポイントなんですが、資料の革新的な主張を最初に提示して、聞き手の関心を冒頭でつかむことで、発表全体のインパクトを飛躍的に高めることができるんじゃないかなと。なるほど。今の構成だと、そのクライマックスが最後まで隠されちゃってるんですよね。なんていうか、すごい結末が待ってるミステリー小説を、第一章の登場人物紹介からコツコツ丁寧に読み進めてるみたいな状態なんです。なるほど。最後まで読み切る熱心な読者なら楽しめますけど、途中で関心を失ってしまう人もいるかもしれないと。そういうことです。そこで提案したいのが、構成をもう大胆にひっくり返しちゃうことなんです。ひっくり返す？一番パワフルな新古シェリー・トゥトゥンの翻訳事例から始めてしまう。まず、こんなにすごいことが起きてたんですって提示して、聞き手に、一体なぜ？どうして彼らはこんなレベルに到達できたの？っていう強烈な疑問を抱かせるわけです。で、その謎を解き明かす旅として、時代を遡って、歴史的背景を解説していくっていうアプローチです。面白いですね。具体的にはどんな風に始めるイメージですか？例えばですけど、もう冒頭で切り出すんです。元の漢文テキストには、ただ一言、地震が起きたと記されていました。しかし、古代ウイグルの翻訳者、新古シェリー・トゥトゥンは、これを全く違う光景に変えてみせます。天から美しい花が降り注ぎ、大地はその光徳に感動して打ち震えた。と。これはもう翻訳というより一つの詩です。単なる言葉の置き換えではない芸術的な再創造と言えるでしょう。では、なぜ、どのようにしてウイグルの人々はこれほど洗練された翻訳文化を築き上げることができたんでしょうか。その答えは彼らが歩んだユニークな歴史の中に隠されています。みたいな。それは引き込まれますね。最初に一枚のすごい映画絵画を見せられて、その画家の人生に興味を持つような、そういう感覚に近いかもしれないです。そうなんです。単に年代を追うよりも、翻訳が生まれた理由は何だろうっていう目的意識を持って、その後の歴史解説を聞くことができますもんね。まさに、聞き手の頭の中に問いが生まれると、情報の受け取り方が全く変わってくるので、年代順っていう安定した構成をあえて崩すことで、歴史のダイナミズム、つまりいろんな要因が積み重なって一つの文化的な奇跡が起きるんだっていう、そのプロセスがよりドラマチックに伝わるはずです。なるほどな。確かに、そのフックは強力ですね。ただ、その素晴らしいオープニングで引きつけても、その後の歴史解説がまた事実の羅列に戻ってしまうと、せっかく生まれた勢いが失われちゃうかもしれない。全体をつなぎ止める、何か大きな背骨みたいなものが必要になりそうですね。良いご指摘です。まさにそれが二つ目のポイントになります。資料全体を
ウイグル翻訳者たちの挑戦と進化を描く一つの物語として再構成することで、単なる情報の羅列から脱却して、より深く記憶に残る内容にできるんじゃないかと。物語ですか？ええ。今の構成だと、それぞれの時代の出来事とか翻訳の事例が、なんていうか同等の重みで並んでいるように感じられるんです。はい。情報量はすごく多いんですけど、誰が主人公で、何が彼らのゴールだったのかが見えにくい。百科事典の項目って正確ですけど、僕らの心は揺さぶらないですよね。まあ、そうですね。そうじゃなくて、ウイグルの翻訳者集団、あるいは翻訳文化そのものを主人公に設定するんです。その主人公の挑戦っていうのは何になるんでしょう？彼らの挑戦は、単に外国語の単語をウイグル語に置き換えることだけじゃなかった。仏教とかマニ教っていう全く異なる宇宙観、哲学、価値観を自分たちの文化にどう根付かせるかっていう。その過程でウイグル語っていう言語自体をもっと複雑でもっと豊かな表現ができる道具へと鍛え上げていく。これって壮大な文化創造プロジェクトだったわけです。なるほど。この視点から歴史を一つの物語として再構築できると思うんですよ。面白いですね。その物語はどんな展開になるんでしょう？例えばですけど、古典的な三幕構成で描けます。まず第一幕は土台の形成、物語の始まりです。シルクロードの交差点っていう地理的なアドバンテージ、遊牧生活から定住生活へ移行したことによる識字文化の芽生え、あとソグド人とか漢人とか多様な民族との日常的な接触。これらがいかにして後に偉大な翻訳文化が花開くための肥沃な土壌を育てていったのかを描く。まだ主人公は自分の才能に気づいてないみたいな段階ですね。なるほど。才能が開花する前のいわば序章ですね。では第二幕は？第二幕は技術の進化です。ここで主人公は試練に立ち向かって成長していく。はい。初期の翻訳を見てみると、例えばサンスクリット語の原文とウイグル語の訳文を一項ずつ併記するような、すごく忠実である意味では不器用な筑語訳が行われてるんですよね。資料にもその例がありましたね。そうそう。原文を絶対に裏切らないぞっていう真面目さが伝わってくる。それが時代が進んで、マイトリ・シミットみたいな作品になると、もはや単なる翻訳じゃなくて、ウイグル語の散文作品として独立して読めるレベルに達するんです。これは翻訳者たちが試行錯誤を重ねて技術を磨いて、自分たちの言葉でもここまで豊かに表現できるんだっていう自信を深めていく成長の過程として描けるわけです。なるほど。職人から文学の谷手へと変わっていくターニングポイント。そうです。そして、その旅路の果てに待っているのが、第三幕。第三幕、芸術への昇華です。この物語のクライマックスとして、新興シェリー・トゥトゥンと彼のアルトゥン・ヤルクにバッと光を当てる。はい。彼はもはや職人でも文学の谷手でもない。原文の意図を汲み取って、それをさらに美しい形で読者に届ける芸術家と変貌を遂げたんだと。そしてその象徴的なシーンが、冒頭で触れた自身の翻訳。あれこそが彼らが長い旅の末にたどり着いた創造性の頂点だったと。この構成なら個々の歴史的事実が有機的につながって翻訳者たちの苦闘と栄光の物語として聞き手の心に深く刻まれるはずです。すごいですね。資料にある事実は一つも変えずに、その見せ方、つなげ方を変えるだけで、こんなにも壮大な物語が浮かび上がってくるんですね。これなら、聞き手も最後まで飽きずに、彼らの旅路を追体験できそうです。で、その物語を体験し終えたとき、聞き手はきっとこう思うはずなんです。素晴らしい話だった。でも、この古代ウイグルの話が、現代に生きる私にとって、一体どういう意味があるんだろうって。まさに。そこが一番重要な問いかもしれませんね。どんなに面白い話でも、自分と無関係な過去の出来事で終わってしまったらもったいない。そのSo what、つまりだから何っていう部分にどう答えていくかが最後の鍵になりそうですね。その通りです。そこで3つ目のポイントです。
個々の歴史的事実が持つ現代的な意義とか普遍的な価値を明確に言語化することで、聞き手はなぜこの話が重要なのかを深く理解して、自分自身の知的関心事として捉えることができると思うんです。翻訳者の名前とか経典の名前ってやっぱり専門的で少し距離を感じてしまうかもしれない。そこからどうやって普遍的なテーマにつなげていくんでしょうか。例えば、資料の中でアビダルマ、つまり仏教の非常に複雑な哲学書の翻訳について触れられていますよね。ええ。これを単にアビダルマが翻訳されたっていう事実で終わらせず、その意味を解説するんです。例えば、こう補足します。これは単なる言葉の置き換えじゃありませんでした。嫉妬、無知、慈悲といった、これまでウイグル語には存在しなかった、あるいは曖昧だった抽象的な概念一つ一つに言葉を当てはめ、定義していく作業だったんです。と。はいはいはい。これは、彼らが自らの言語を高度で哲学的な思考が可能な知性の道具へと自分たちの手で鍛え上げるプロセスそのものでした。自分たちの言葉を世界レベルの知の言語へと引き上げるという文化的な大事業だったのです、みたいに。なるほど。それって言語が進化する瞬間に立ち会っているような興奮がありますね。単なる翻訳作業じゃなくて、自分たちの OS をアップグレードするような行為だったと。まさにそういうイメージです。もう一つ、シンコシェリー・トゥートゥンの例もすごく現代につなげられると思うんです。ほう。彼の翻訳スタイルって、現代の僕らの翻訳観にかなり鋭い問いを投げかけてると思うんですよね。と言いますと、我々はどうしても翻訳っていうと、原文に忠実であることが絶対的な正義だと考えがちですけど。そうですよね。直訳こそが誠実で、意訳は一種の裏切りですらある、みたいな風潮は確かにあります。でも、シンコシェリー・トゥートゥンは全然違うアプローチを取った。ええ。彼は、原文の一語一句への忠実さよりも、その文章が持つ精神とか、読者の心に響くことへの忠実さを最優先したわけです。ああ、なるほど。幹部の読者が、地震が起きたっていう一文から感じ取るであろう、天変地異の荘厳さとか、仏の偉大さを、ウイグルの読者に同じように、いや、それ以上に感じさせるためには、あの詩的な表現こそが最も忠実なんだ、と彼は考えた。面白い視点ですね。忠実さの対象が違うと、原文のテキストじゃなくて、原文がもたらす体験に忠実であろうとした。そうなんです。だから彼の仕事を紹介した上でこう締めくくるのはどうかなと。彼の翻訳は私たちに問いかけます。翻訳における本当の誠実さとは何かと。それは原文の形を絶対に変えないことなのか。それともたとえ形を変えてでも原文の魂を読者の心に届けることなのか。新興シェリー・トゥトゥンの仕事は1000年以上の時を超えてこの根源的な問いを私たちに突きつけるもう一つの翻訳のあり方を示しているのですと。そう言われると、古代ウイグルの話が急に自分たちの問題として身近に感じられます。AI 翻訳の時代に人間の翻訳者に何ができるのかみたいな現代的な議論にも直接つながってきますね。ええ。歴史的な探求が哲学的な施策になるんですね。そうなんです。そうなれば、この資料が持つ射程はより遠く、より広くなるはずです。聞き手は自分ならどう考えるかなって自問し始める。それこそが知的コンテンツが目指すべき最も高い地点の一つじゃないかなと思うんです。よくわかりました。では、今回のポイントをまとめさせてください。まず第一に、構成を大胆に変えること。最も魅力的で詩的な新興シェリー・トゥトゥンの翻訳事例を冒頭に持ってきて、なぜこんなことが可能になったのかっていうミステリーを提示して聞き手の心をつかむ。はい。まずアートを見せて、その背景への興味をかき立てるアプローチですね。そして第二に、全体を一つの物語として再構築すること。ウイグルの翻訳者たちを主人公として、彼らが言語という道具を鍛え上げ、職人から芸術家へと成長していく挑戦と進化の軌跡として描く。序盤の土台作り、中盤の技術の進化、そしてクライマックスの芸術への昇華という三幕構成が有効だということでした。ええ。
事実を物語の力でつなぎ合わせることで、聞き手の記憶に深く刻み込むわけです。そして最後に、その物語が現代に持つ意味を明確に言語化すること。So what? に答えるために、アビダルマの翻訳が言語を知性の道具へと鍛えるプロセスであったことや、新興シェリティトゥンの仕事が現代の翻訳論に投げかける忠実さとは何かという問いなど、普遍的なテーマへと接続していく。その通りです。フック、ストーリー、そしてメッセージ。この3つが揃うことで、この素晴らしい研究が持っている力が最大限に発揮されると思います。これらの視点が、この素晴らしい研究をさらに力強く、説得力のあるものにする一助となれば幸いです。もし今回の提案をもとに資料を再構成されましたら、ぜひまた拝見させてください。議論の場へようこそ。今回はですね、古代ウイグル社会の、あまり知られていない一面、その驚異的な翻訳活動に光を当てていきたいと思います。遊牧の民であった彼らが、シルクロードのトルファン盆地に定住して、都市文化を花開かせたとき、まるで何かに取り憑かれたかのように、膨大な量の文献を自分たちの言葉に翻訳し始めたわけです。その規模と、そして情熱は、歴史上でも本当に稀に見るものですよね。そこで今日の中心的な問いというのは、この一大文化事業の魂は一体どこにあったのかという点なんです。つまり、この翻訳は外来の進んだ文化や宗教を自分たちの言葉で、新たに創造して独自の文学世界を築き上げるための、いわば創造行為だったのか。それとも、社会を一つにまとめるための新しい教え、特に仏教の教義を一言一句違わずに正確に社会へ根付かせると、そういう極めて実用的な行為だったのか。この点を掘り下げていきましょう。はい。私はですね、彼らの翻訳というのは単なる言葉の移植ではなくて、外来のテキストを触媒としてウイグル語の可能性を極限まで引き出し、新たな文化的価値を創造した、まさに創造的な営みであったと、そう考えています。私はその根底にはもっと切実な動機があったと見ています。つまり、新しい社会の基礎となる信仰の教義を正確に伝え、広めるという極めて実用的な必要性こそが、この翻訳活動の原動力だったと論じたいと思います。では、早速その創造性の核心に迫りたいんですが、この謎を解く最初の鍵はですね、一人の、天才翻訳者の仕事の中にあるんです。新興シェリ・トゥトゥトゥンという人物が翻訳した仏教経典の金光明経。ウイグル語ではアルトゥンヤルク。この翻訳はもはや単なる翻訳の域をはるかに超えているんですね。彼は比較的淡々とした漢文の原文をまるでオーケストラを指揮するかのように豊かで詩的なウイグル語の表現へと昇華させているんです。具体的にはどういった部分なんでしょうか？はい。例えば、原文にただ地震が起きたとそう書かれている箇所があります。多くの翻訳者ならそのまま訳すでしょう。しかし彼は違った。ある造意行いに天地が感動して、天からは美しい花が降り注いで、大地がその感動のあまり打ち震えるという壮大な情景詩に完全に作り変えているんです。これはもはや訳ではなく、原文の精神を汲み取った上での一種の再創造ですよね。なるほど。さらに驚くべきは、700ページにも及ぶこの大作の冒頭に原文には全く存在しない2つの物語を彼自身の創作として挿入している点です。これは翻訳者の役割を完全に逸脱したまさに著者としての行為と言えるのではないでしょうか。つまり彼の目的は単に教えを伝えることではなくて外来の物語を素材にしてウイグル語でしか表現できない独自の文学世界を創造することにあった。私はそう考えます。なるほど。その翻訳技術の高さと文学的センス、それは本当に素晴らしいものだと思います。ただその根本的な動機について私は少し違う見方をしているんです。その華麗な創造性も実は極めて実用的な目的を達成するための最も効果的な手段だったのではないでしょうか。その証拠にウイグル翻訳の最も初期の形式を見てみると全く違う姿が浮かび上がってきます。
それはサンスクリット語の原文とウイグル語訳を一行ずつまるで大訳辞書のように並べ記する筑語訳なんです。ああ、一語一語を忠実に訳していくスタイルですね。ええ。これは聖なる教えの言葉を一文字たりとも変えてはならないという原文への絶対的な忠実さ、これを最優先する姿勢の表れです。まず正確さが第一にあった。そして翻訳された文献のほとんどがマニ教やネストリウス派キリスト教、そして特に仏教の経典だったという事実も重要です。しかも仏教に関しては、いわゆる三蔵、つまり仏の教えそのものである経、僧侶たちの集団生活の規律を定めた律、そして緻密な哲学体系である論、このすべてが翻訳対象でした。はい。これは単なる物語の紹介ではない、宗教という一つの巨大な社会システムを、その運営ルールごと丸ごと輸入しようとしていたことを示しているわけです。新古シリツトゥンのような詩的な表現も、そうした教えをウイグル人にとってより理解しやすく、心に深く響かせるための、計算された適用や演出だった可能性はないでしょうか。事実、翻訳は4段階の厳密なプロセスを経て行われ、翻訳委員会のような組織の存在の示唆されています。個人の芸術的衝動よりも、組織的な正確性の追求が重視されていたように思えるんです。その適用という言葉が私は少し気になりますね。新古シリツトゥンの仕事というのは単に分かりやすく噛み砕いたというレベルを超えているように思うんです。それはむしろ原文のテキストを乗り越えて自分たちの文化の方がより豊かにそれを表現できるという自信と文化的成熟の表れではなかったか。彼らはもはや原文の奴隷ではなく対等な対話者だった。そして彼らの動機が単なる宗教的要請だけではなかったことを示すもう一つの強力な証拠があるんです。それはマイトレイヤ説法、ウイグル語でマイトリシミットという作品の翻訳です。と言いますと、この作品実はですね、当時すでに話し言葉としては使われなくなっていた、いわば死語になれつつあったトカラ語から翻訳されているんです。実用的な布教が目的なら、なぜわざわざ消えゆく言語の文献を翻訳する必要があったのか。これは単に教義を広めるという目的を超えて、失われゆくシルクロードの文化遺産を救出して自分たちの知性で再解釈しようとする壮大な知的好奇心の表れとしか思えません。それは非常に興味深い視点ですが、その自由な翻訳や知的好奇心も別の角度から見ると、やはり正確に伝えるという目的への奉仕だったと解釈できないでしょうか。例えば、先ほど少し触れた仏教の論、つまりアビダルマの翻訳を考えてみてください。これは仏教哲学の中でも特に緻密で、人間の心の働きを非常に細かく分析する、いわば仏教版の心理学哲学大全とでも言うべき難しいテキストです。お絵を翻訳する際、当時のウイグル語にはその高度で抽象的な哲学概念に対応する言葉がほとんど存在しなかった。なるほど。語彙がなかったわけですね。その通りです。そこで翻訳者たちはサンスクリット語の概念を深く理解した上で、それにぴったりと合う新しい言葉をウイグル語の単語を組み合わせて創造する必要に迫られたわけです。これは芸術的な、気まぐれな創作とは全く違う、極めて緻密で論理的な知的作業です。このプロセスがあったからこそ、ウイグル語は単なる日常言語から複雑な思辨に耐えうる学術言語へと飛躍的に進化した。彼らの創造性はあくまで思想を正確に伝えるという厳しい制約の中で必要に迫られて生まれたもの。つまり正確性を追求した結果としての副産物だったとは考えられないでしょうか。副産物という見方にはやはり同意しかねますね。金光明系に全く新しい物語を付け加えてしまった新興シェリトゥトゥンは、もはや単なる教義の媒介者ではない。彼は新しい文学を創造した著者そのものです。しかしその著者という評価は少し行き過ぎではないかというご指摘でしたね。彼が追加したとする2つの物語は確かに独創的ですが、あくまで700ページに及ぶ作品全体の導入部に過ぎません。作品の核となる大部分は依然として原典の教えを伝えるための翻訳です。
彼の役割を考える上で、少し後の時代、モンゴル帝国でウイグル人の知識人たちがどう評価されていたかを見てみるのが非常に示唆に富むと思うんです。彼らはモンゴルの宮廷で非常に重用されました。それは彼らの文学的才能が評価されたからでは？実はそうではないんです。彼らが重用されたのは、中国語やチベット語、ペルシャ語といった複数の言語に精通して、それらを実務的政治的な目的で迅速かつ正確にモンゴル語へ翻訳できる高度な多言語能力を持つ実務家としてでした。彼らの価値は私的な芸術性ではなく、異なる文化や政治システムを忠実に媒介する能力にあった。この事実は、ウイグル社会における翻訳という行為の本当的な価値が、想像よりも常に忠実な伝達にあったことを示唆しているように思えるのです。それは面白い視点です。ですが、やはり私は翻訳活動全体のその圧倒的な多様性に目を向けたいと思います。彼らが翻訳の対象とした言語は、サンスクリット語、中国語、トカラ語、ソグド語など、信じられないほど多岐にわたります。そして、その内容は仏教だけでなく、マニ教やキリスト教にまで及んでいる。これは単に特定の宗教を受け入れるという枠をやかに超えている。まるでシルクロードで行き交うありとあらゆる知識、あらゆる物語を根こそぎ自分たちの言語で吸収して、知の帝国を築き上げようとするウイグル社会全体の壮大な文化的野心を示しているのではないでしょうか。しかし、その背景にある社会的な文脈、特に彼らが経験した巨大な社会変革を見過ごすことはできないと思うんです。ウイグル人はもともと草原を移動する遊牧の民でした。それが定住し、都市を築き、農耕や商業で生きるという180度違う社会へと移行した。このような大変革期において、社会を統合し、人々の心を一つにするための新しい中心的な基盤、つまり OS のようなものが必要不可欠になります。それが仏教やマニ教といった新しい世界宗教だったわけです。つまり、翻訳は国家建設のツールだったと？まさしく。ですから、翻訳はその基盤となる教義、法律、そして先ほど述べた総員の規則を定めた律のような具体的な生活機関までを社会に導入するための国家建設に不可欠な手段だったのです。多様な言語から翻訳したのも知的好奇心というよりは、最も優れた、あるいはその時々で入手可能な教義のテキストを実利的な目的で探し求めた結果と見ることができます。その過程で知的好奇心が大いに刺激されたことは、間違いないでしょう。しかしそれはあくまで社会を安定させ、発展させるという大きな目的から生まれたものだと私は考えます。では、私の立場をまとめます。近光明系に見られるような原文を大胆に解釈し、詩的に再創造するスタイルは、ウイグル人の翻訳活動が単に外国の知識を受け身で移し替える行為ではなかったことを示しています。それは翻訳という行為を通じて、ウイグル語独自の文学的、哲学的アイデンティティを積極的に形成し、ジグラの文化をより豊かなものへと高めていくダイナミックで創造的な力だったのです。彼らにとって翻訳とは、ある意味で文化的な独立宣言のようなものだったのかもしれません。私の立場を要約しますと、翻訳手法がどれほど芸術的に洗練されていようとも、その根源的な動機は、遊牧社会から都市社会へと移行する中で、外国の複雑な宗教体系をジグラの社会に正確に導入し、新たな秩序を確立するという、極めて社会的実用的な必要性にあったということです。筑語訳から自由な翻訳への移行は、対象への習熟度が高まったことを示しますが、その目的は一貫して、外来の教義をウイグル人にとって最もわかりやすく、心に響く形で伝えることでした。創造性は、そのための最も効果的な手段であり、それ以上でもそれ以下でもなかったと考えています。両者の視点から見えてくるのは、どちらの立場を取るにせよ、古代ウイグル人翻訳者たちのまさに超人的な言語能力と知性の高さですね。彼らの最終目的が芸術的な創造にあったのか、それとも忠実な伝達にあったのか。その結論はおそらく一つではないのでしょう。実用的な目的から始まったものが、やがてそれ自体が目的となって芸術的な高みに達したのでしょう。しかし確かなのは、彼らのこの知的鋭意が
ウイグル社会を一変させ、今日まで伝わる豊かな文化遺産を後世に残したということです。この資料には、この複雑で魅力的なプロセスをさらに深く探るための多くのヒントがまだ残っているように思います。